在、国内初の高速鉄道建設プロジェクト、全長 505km を進めているインド。計画中の鉄道はムンバイとモディ首相のふるさとアフマダーバードを結ぶ予定で、実行可能性調査、フスの入札では、すでに日本が選ばれています。安倍総理が12月にインドを訪問する予定で、その際の契約確定を目指す日本は、建設費の8割にあたる150億ドル、約1兆8000億円の無利子融資の提供を検討中。なお、融資にはインドが日本企業から設備の 30% を購入するという条件が入ります。インドでは、夢のプロジェクトと称される高速鉄道の導入。その夢が一歩実現に近づくか、という報道に多くの喜びの声が寄せられていました。